大事にしてご覧いただけましたお客様、ご覧いただきましたら、ぜひとも後半のお客様にも場所を譲りいただきますようお願いします。ご協力誠にありがとうございます。引き続きお客様同士、確かに確認していただきながらご観覧いただきますようお願いします。もう間もなくいたしましたこちら。パンダアイドル楓浜みんな大好きフェスご視聴